こんばんちはしおんくんです。ポコはお兄ちゃんにずっとべったりです。よしよししてくれて、マッサージもしてくれます。気持ちいいな。3日前に帰ってきたばかりだけど、もう最後の夜になりました。また寂しくなります。お別れするのやだな。もこちゃんも疲れてしまってぐっすりです。発作も2ヶ月以上起きていません。このままずっと発作のない日が続きますように。もこちゃんはちおんくんほどお兄ちゃんに甘えません。常にマイペースなので、いつも通りのもこちゃんです。明日はお兄ちゃんを空港まで送りに行くから頑張って起きようね。もこちゃんはお手手をマッサージされるのが大好きです。今年もあと2日です。風邪などひかないように気をつけて過ごしてくださいね。最後まで見てくれてありがとうございました。おやすみなさい。